美味しいです。うまいと思う。やっぱり量が多くて良心的な価格で、もう味もずっと変わらない。はい。おもけ焼き上がります。零細からもずっともう上の方まで楽しんでね、食事をしてずっとそれがこう持続できればいいなとは思ってます。唐揚げって人気ですか？人気ですね。すごい量ですね。これでも少ない方。ホイコーローとかあんかけラーメンだとか五目焼きそばとかの肉入るやつはこっちで、長い方は焼肉定食だとか生姜焼き定食とか。トリミングしたところもなんか使うんですか？油のこういうちっちゃいところは処分してあるんですけど、部位が残ってるところは一緒に醤油と煮込んでコク出すので、品そばとかそういうメニューがあるんですけど、その時に使う醤油用で作ってるんですよね。やっぱ醤油だけだと薄っぺらい味になっちゃうから。唐揚げ定食っていうのがあって、ボリュームが勝負なのでちょっと大きめに切って唐揚げ用と、鶏辛ラーメン人気商品なのでそっちの使う鶏。中華歴って何年ぐらいなんですか？自分は前別の場所にあってこっちに移転してきた時からなんで、ここ自体は10年なんですけど、その前に銀座アスターにいてずっと19から43年前。中華さくらさんって、はい、他にもお店あるんですか？中華さくらっていう名前ではないですけど、姉妹店みたいな感じで、福島の町の方に規模はちっちゃいですけどラーメン屋と、あと小原っていうところがあるんですけど、そこにもう1店舗ですか、全部で3店舗ですけど。人気の主力なのはあるんですけど、五目焼きだとか焼き豚チャーハンだとか、あと鶏ラーメンだとか、ダントツこいつがすごいっていうのは、昼だと日替わりランチもやってるんで、ある程度値段やってボリューミーなんで、会社員の方とかはそっちこう偏るっていうか、昼はやっぱりランチが人気ですね。
昼も夜もでしょ。
45鶏チャーハンが10番3で五目焼きいっちゃ終わりに五目焼き提供でーす。10番さんの提供でーす。いらっしゃいませ。2名様でいらっしゃいませ。焼肉は大盛りよ。大盛り金味ちょっとA2個上がります。これ適当にやっていいやつ。OK でーす。はい、お願いします。はーい。1番さんでーす。で、次麻婆5いくよ。はーい。お願いします。いいランチです今日。はい、お願いします。エビあんかけラーメン。提供でーす。塩ラーメンが22番さんでーす。はい、お願いします。おーい。どうぞこちらで満席です。はーい。これコーナーサイズだった
りがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。はーい。ナイズンですね。どうも。はい、お願いします。焼きそばはいやいつも通り仕上げてやるよ。どうですか、お味は。うまいっす。あ、待ってよー。生お盆3つ出してもらっていいですか。はいよ。社長はいつも調理の補助交代交代でやってるんですね。今みんなに覚えてもらいたくて、前は自分一人でやってたんですけど、だんだんこうみんなもやっぱり自分で店出したいとかそういうあれもあるので、みんなできれば一番お店としてもいいので、ただ味がね一定できるようにだけ気をつけるようにはやってるんですけど、ただどうしてもね人間が作るものですから、しょっぱかったとか薄かったとかってお客様に叱られること多いんですけど、独立したいとかそういう気持ちいっぱい持ってるんで、だから頑張ってもらって。トマチホイコーローです。チーマーボー焼きそば行って32番。お願いします。いらっしゃいませ。順番にお願いします。ありがとうございました。こちらのお店さんってよく来られるんですか。近くに来た時は結構来ます。いつも頼まれるメニューとかってあります。これですね、玉デミチャーハンって言って美味しくて、これ普通サイズですか。これ普通サイズです。美味しいです。いつからこちらのお店を始めたんですか。ここはまだ9年くらいかな。それまではなんか違うことされてたんですか。福島で桃太郎ってあったんですけど、そこでやってたんですけど、自分でこう始めるようになって妻と2人で始まったのがこの桜が始まったあれなんですけど、ここまで来るまでにここ3軒目なんですね。最初借りて始まるんですけど、そこは車5、6台、人数的には20人ぐらいですかね。そこで2人でやってて、一番最初が20年ぐらい前か移ったんですけど、お客さんが多くなって働いてる人も増えてきたので電子を作るので、震災の時に次の蒲田の方にお店をで思い切って移転して、そこで5年ぐらいやったのかな。そしてこっちに来たんですけど、よく来られるんですか。いや、私は初めてですね。私は何回か。さくらさんのいいところってどういったところですか。
やっぱり量が多くて良心的な価格で、もう味もずっと変わらない美味しい味ですね。初めてでどうですか？うまいと思う。はーい。いただきます。おーい。ありがとうございます。普通盛り26番さんはい。26です。提供でーす。はい、お願いします。おーい。あんかけラーメン2個と、はい。提供でーす。出来上がります。取り方すいません。で、鶏チャーハンからお願いします。お待ち大盛り。22です。22。はい、お願いします。車用携帯で撮ってもらう。普通盛りのトマチーズタリからチャーハンです。お渡ししちゃっていいですか。で、お願いします。以上でお揃いでしょうか。はい、お待たせします。いただきます。うまそうやけど格闘やな本当に。もう東京に住んでまして、現場見に行くのに、みんな初めてです。寝る中に新幹線も寝れる。お味どうですか？すごく美味しいです。全部のせとさん。お願いします。いらっしゃいます。おーい。提供でーす。はい、行きます。はい。2個入ります。鶏ラーメン入ります。ここです。あんかけラーメン2個入ります。はーい。あんかけラーメンはお待たせしました。五目あんかけラーメンですね。はい、すみません。これ以上でお揃いですね。はい、ごゆっくりどうぞ。よく来られるんですか？たまにだよね。3ヶ月に1回ぐらい完食しました。めっちゃ綺麗に完食してます。美味しかったです。美味しかったです。ありがとうございます。
願いします。はい。ハンバローはネギだけ？こが入ります。れがどこ2番さんです？2ね。番さん。ハンバローラーメン。入ります。これが頑張ろう鶏ラーメン入ります。はーい。ほいです。はーい。お願いします。当たりですね。はい。ちょうだいよ。メニューが量がかなり多いです多いんですけど、はい、これはね、私が修行した東京の中国屋台18番っていうお店があるんですけど、もともとは浅草から始まってるんですけど、浅草の店は今ないんで、社長も亡くなっちゃったんですけど、社長がやっぱ疎開されて、この福島の郡っていう町に疎開してきたらしいんですね。その当時やっぱりもちろん食べ物はね、不足してて、でもよくしてもらったって福島の人にっていうことで、そのあれで私は向こうに修行しに行ったんですけど、でもその社長がやっぱり腹いっぱい食べてもらいたいと、自分もそうだったから楽しく腹いっぱい食べてもらえればっていうあれで量がすごく多かったんです。こうそのまま引き継いで、福島でも量を多くと思って、その前の社長の教えっていうか、すいませんでした。お待たせしました。焼き豚チャーハンです。はい、失礼します。はい、どうぞ。今後の目標というかありますかね。今みんなで考えながらメニューを作ったりなんやりしてますけど、お客様に腹いっぱい楽しくやっぱり来てよかったなって、また来ようっていうね、年齢を問わず、変な話0歳からもずっともう上の方まで楽しんでね、食事をしてずっとそれがこう持続できればいいなとは思ってます。ありがとうございます。ありがとうございました。